はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回は第3のビールです。アサヒの、これオリオンビールですね。オリオンビールの、アサヒビールプラスオリオンビールの沖縄だよりというやつです。アサヒビールとオリオンビールの共同開発。と書いてあります。沖縄製造だって。あ、なるほどね。まあオリオンビールは大阪、じゃあ沖縄ですからね。ということで飲んでいきたいと思います。沖縄だよ。じゃ、乾杯。あ、これ数量限定と期間限定だ。アサヒビールのクリアなポップ。クリアなポップ光技術とオリオンビールの二段ろ過法をそれぞれ採用。沖縄のオリオンビール名護工場でやんばるの水を使用して製造しましたって。え、なにこのポップコーって。ポップコーってなんだ。ポップコーってなんだ。これ記事、あれだろ。間違えてるだろ、これ。ポップコーって書いてある。ポップってお前、あれだぞ。大の大冒険に出てくる。超人気な、あれ、キャラだぞ。一瞬目を疑ったわ、これ。俺、朝日のサイトにさ、そう書いてあるんだけど。クリアなポップコー、ポップコー技術って。何、ポップって。ポップミュージックかい。ポップ、大の大冒険。大の大冒険の。ポップは神だよな。これ男でも惚れるレベル。すごいです。大の大冒険、ちなみに全巻持ってます。めちゃくちゃ面白いです。まあ。結構苦味があって。苦味っていうか、炭酸が結構ブワーっとくるな。まあ、まあ、って感じですね。では、ポップに関しては、ちょっと、ウィキペディアで見ます。関係ないですけどね。キャラクター概要。アバンの元で修行中だった魔法使い。15歳。ランカークス村の、武器商人ジャンクと、その妻、スティーヌとの、一人息子で、村を訪れたアバンに憧れて家出同然に弟子入りした。ダイと出会った当初はすぐ逃げたがる臆病者だったが、その後旅を通じて大きく成長する。逃げるために策を巡らせる性格だったが、成長するとともに戦略的撤退の必要性を冷静に判断したり、
大魔王バーンの意表をつくほどの聡明な作戦を考える能力として生かされ、チームの士気を支える存在になった。挑発や演技で相手を自分の土俵に引きずり込んで倒す戦法も得意としており、挑発面は初登場時から見せている。旅の途中で出会ったかつてのアバンの仲間、ダイマー同士マトリフを支持するようになってから本格的に呪文の習得に励む。修行の末、マトリフの開発した最強の呪文、極大消滅呪文、過去メドロワを習得するに至る。名前の由来は、ポップ、過去通俗大衆から、作中では最も人間らしいと言えるキャラで、原作者も一般人の代表って感じかなと述べている。なるほど。確かに一番なんか人間味があるよね。ポップはね。ポップってまあつまりポピュラーのあれでしょ？ポピュラーの略語じゃね？J-POP とか。ジャパンで人気な音楽ってことでしょ。いや、ほんとポップはね、やばいです。まあ、こちら、大の大冒険に関してはですね、アニメがなんと残念ながら、打ち切られてですね、どこら辺で打ち切られたんだったかな。うん。すんごい割と、まあ、序盤でもないんだけど、ね。中盤より、まだなってないぐらいの、中盤ぐらいかな。まあ、そんぐらいでもう、終わったって。勝手になんかね、腰つべだったかで見ましたけどね。うん。勝手にもうそこを終わらせられたっていう感じ。なんでなんか知らん。他にも実際には使用されなかったが、ステータス上ではベホイミを使えるほか、ザオリク級の、回復系魔法力を放出したこともある。ああ。うん。なお、マトリフには寿命を縮める危険性がある。フィンガーフレアボムズの、使用は禁じられており、ポップ自身への負担も大きく、二度しか使用する。びっくりだよな。だってメドロワ以上に、フィンガーフレアボムズは、やばいってことでしょ。あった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 、ドラクエの大の大冒険の、アニメですね。これ一応全部見たんですけどね。四つ目かなんかね。結構オリジナルキャラが出てくるんですけど。まあ、これなぁ。
まあオリジナルキャラっていうかオリジナルストーリーですね、結構。オリジナルストーリーもあったりして結構面白かったんですけど、ね。なんか勝手に終わらせられた。これなんで終わったんかな、俺な。わけわからんけど。勝手に終わらせられた。アニメドラゴンクエスト大の大冒険は、TBS で、1991年10月17日から1992年の9月24日、全46話放送されたらしい。これね、実は俺もね、見たんです。その当時。映画ですけどね。アニメっていうか映画です。アニメの、まあ、オリジナルストーリーの映画です。これね、見たんですよ。まあ、全く、内容を覚えてないんです。ただ、大の大冒険を見たっていうことだけは覚えてるんですけど、うん。それ以外は覚えてないんですよ。あるんだけど、東映アニメーションのサイトに、大の大冒険の、映画のやつがね、このエンディング曲がね、この道我が旅っていう、伝説的な、ドラクエ2だっけ？この道我が旅、果てしなく続くってやつね。確かドラクエ2のエンディング曲ですね。ゲームの方のね。うん。作曲杉山浩一、編曲杉山浩一。作詞が別のよくわからない人ですけど。結構この大の大冒険、ドラクエ2、1、3かな。3の4か。4も使われてますね、音楽ね。結構すごいです。うん。まあ、スタッフが、杉山浩一の、ね、いますからね。すごいですよ、これは。毎週木曜日の19時から19時半で放送していたらしいです。うん、なるほどね。なるほど、なるほど。これ続けて欲しかったなぁ。なんか DVD 化して欲しいわ、普通に。DVD 化じゃねえ。今頃しても意味ねえけど。今頃っていうかさ、途中で中途半端にね、作ったやつを DVD 化されても別にいらねえけど。ねえ、全部ほら、エンディングまでね、全部終わりまでやって、放送してほしかったですね。それ最終的にまあ DVD 化してもらったらすごい嬉しかったんだけどな。これなんで終わったんだろう、これ。意味がわからんねん、これ。これなんで終わったのなんかすごい終わり方したよね、あれな。確か、大の父親の、誰だっけ？なんだっけあれ。うん、まあ、大の父親の、やつに、なんか、一回、記憶を消去されるんですよね。ネタバレになりますけどね。消去されて、確か。で、そっからなんか、そのね、記憶を元に戻して、ぐらいで終わったんだよな、確かね、うん。そこら辺で終わったんですよ、確か。うん、なんで終わったか、わけわからん。すごい終わり方したんだ。
結構、ヨウツベにあるわ。ヨウツベとかに。これ、ものすごいんですよ。なんかね、あ、46話。で、終わってる。ちょっと見てみようか。全く関係ねえけど。え、ちょ、ないんだけど。最終回、ダイオ立ち上がれ。勇者の道は永遠に。とか言ってね。なんか、ね。ものすごい終わり方してる。バランか。父親バランですね。あれないな。いや別に46話の DVD ボックスとか出されてもいらねえんだけど。だって完結してねえのにさ。ね、別にいらんだろ。確かそのバランと戦って、ぐらいで終わったんじゃない？知らんけど。忘れた。なんで終わったか知らん。とりあえず、なんか、最後の、プロローグ的なやつで、あのね、さあ、この後も、なんか、この大の冒険は続いていくだろう、とか言って。続いていくんだろうみたいな感じで。なんか強制的になんか、終わりになって終わったんですよ。終わりの、なんか、なっていくんだろうみたいな感じで終わって。はぁみたいな。あ、なんだそれって。意味がわからんぞ。一体どうなっているんだ。ちなみに大の大冒険37巻まで続いてますね。全部、全巻37巻。文庫版も出てます。文庫版が22巻で終わってます。ああうん。まあいいや。結構どうでもいい話しましたけど。まあ、大の大冒険は非常に面白い。うん。面白いのでね。ぜひ、まあ、ブックオフとかで立ち読みされたら、ね、結構、ドラクエ好きな人には本当にね、まあ、知らん人いないぐらいの、ドラクエ好きだったらね、知らん人いないでしょうっていうぐらいの、なんだっけ、ロトモンの、ロトの紋章っていう漫画もあるんですけどね。それは俺ちょっと、あんまり好きじゃないっていうか、まああんま見たことないんですけど。大の大冒険と、まあ、ね、ドラクエ好きの人は知っている漫画があるんですが、その双璧が、ね、あるっていうことで。まあぜひ立ち読みしてみてはいかがでしょうか。うん。かっこいいですよ。ね。子供の頃アバンストラッシュのね、練習とかしましたからね。はい。バギクローズとかね。こうやって、ガッとこう、クロスにして、バギクローズとか言って、ね、子供時代やってました。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。ちゃうわ。三つ星。うん、三つ星。これはね、あんまり美味しくない。うん。ご視聴ありがとうございました。